高山市中心部の古い町並みの周辺には観光バスが多く乗り入れますが、観光スポットの一つ中橋では狭い橋の上で立ち止まって写真を撮る観光客が多く、バスが通過する際に歩行者の安全確保が課題となっていました。こうした状況を受け、高山市は今日から中橋の近くにある市営新名駐車場のバス駐車スペースを普通車専用に変更し、乗り入れる観光バスの数を減らそうという実証実験を始めました。実証実験の期間は来月末までで、高山市は交通量や店舗への影響などを分析し、安全対策につなげたいとしています。